ということで2つの悩みが解決されたということで、前回自信がないとか自己肯定感が低いみたいな話をされてたんですけど、改善されました。ちょっと諏訪さんが周りでめっちゃ褒めてくれる人 OK って言ったんですよ。なので私周りでめっちゃ褒めてくれる人置いたんですよ。それでちょっと、あ、自分はそんな自信持たなくてもいいやつじゃないなってちょっと思いました。プライドの話はどうなりました？プライドがある種高いのではないかっていう話とか、 ある意味自信の裏返しなのかもしれないみたいなこと諏訪さん言ってて、はい、ちょっとそうかもしれないと思って、うん、それ今日もおっしゃられてたんで、もしかしたら私には無駄なプライドがあるんだなって思いました。弘中さん、前回自己肯定感が低いって自分で言ってて、それが就活にもちょっと影響してるみたいなところ、自信を持って答えれないとか、その詰められた時にちゃんと返しがしきれない、なぜなら自分に対しての自信が少ないからっていうところがあって、じゃあ既存自信をつけるためにはどうすればいいかっていうことですね。それってその具体的にどういう質問に対してどういう回答をした時に、あ、自己肯定感低いってうまくできなかったなと思うんですか？例えばじゃあこの会社10社しか募集してない、でも10社ってめっちゃ少ないじゃん、だったら、まあ、自分はちょっと無理だから、まあ、応募しなくていいかなみたいなところだったりとか、あとは時間に結構早慶が多いので、その人たちが、まあ、OB とかを通じてすぐにインターンとか参加できるのに、自分はそういうのが本当にいないから、しかも自分だけが早めに行動してる、同じゼミとか同じ大学の中でも、だから頼りになる人が本当近くにいないみたいなところで、あ、なんか自分は周りとちょっとあれかなみたいな、劣ってるのかなみたいな。自己肯定感っていうよりかは、うん、事実というか、うんうん、1個目に関しては、うん、もう少し見ればいいと思うんですね。2個目に関してはそれこそ自己肯定感っていうよりは、僕自己肯定感って言われて面接でなんかすごいおどおどしちゃうとか、うん、質問にうまく答えられないとか、そういう話と思ったんですけど、うん、どっちかというと環境というか行動の話ですね。意識というよりはだからそれはなんか変えちゃえばいいのかなという気がしないでもないんですね。1個目だから無理そうかなっていうのは自己肯定感っていうよりかは、行動をどっち取るかっていう話ですよね、うん、申し込むか申し込まないか、はい、そこで、あ、申し込むの方を一回取ってみればいいんじゃないかなという気がします、うんうん、事実と捉えて、その捉え方を変えるっていうことですかね。そうね、うん、南さんどう思われますか？大学が閉鎖的なのはもうしょうがないんで、大学外でまず関係は作ってください、広く広くそうですねっていうのと、あとはそもそも会話の中で早慶っていうのが出てくる時点で、あれ学歴気にしちゃってるのかなみたいな、あ、気にしてますっていうのが出ちゃってるんだよ。学歴ってどうでもいいから話で、学歴マジで関係ないっていうレベルに行った方がよくて、狭いのすんごい狭い、生きてる世界が、うんうん、なんか大学名で人間判断されると思っちゃってるけど、ないから、そんなもの本当に志望してる企業だったら社員訪問に通じて、社員から瑠奈さん優秀だったよって告げ口が行くから、絶対 100% 行くから、そうです、優秀だったら。逆に言うとそれこそね、学校って慶応マジで多いんですよ、めちゃくちゃ多い、多分4割いる全体だけど、よくわかんない大学もいるわけです、たまに。やっぱね、どこが入って目立つわけです、逆に言うと。逆に企業って目立たないんです、逆に、うん、だから関係ないです、はい、なるほどっていうのと、あとは自分の自信って話で言うと、要は辛い思いをしたけど、その辛い状況を乗り越えたっていう経験があれば、こんな辛い状況を乗り越えたから自分は大丈夫だっていう自信になるわけですよ。多分その辛い状況を乗り越えたっていうエピソードがないんですよ。確かにその ES ちょっと困ってます今。あ、挫折経験と一応答え書きますけど、実際リアルに自分の中で3年間辛かった経験を挫折したけど、それを立ち向かった経験って何ですか？挫折か分かんない、挫折してんのかなって感じ。何かに本気に書くことがある、時間と労力を注ぎ込んだのが何一番、そもそもそれがないんじゃない？何してたの1年生、2年生とか。やることはいろいろやったんですよ。留学もしたし、フリーランスとしても LP 変えたり、中国を教えるビジネスもちょっとしたり、あとは検定の資格、中国の一番上の検定取ったり、ちょくちょくやってるんですけど、挫折はしてないっていうか。何かに人生かけて本気で取り組んだっていう経験がないと。確かに人生かけて何かやってるの確かにないかもしれない。それじゃない、だから自信ないんじゃない？でもさ、そういう学生いないから、もしあったら無双できると思う、うん、いろいろやってきたけど、でも挫折とかめっちゃ辛い思いしてないなって思っちゃうんですよ。どうしようどう思いますか？そう、難しいなと思ったのが、はい、僕はその大学で4年間かけて取り組んだものみたいなのがバシッとボーとか1個あるんですよ。かといって今周りで働いてる人たちにみんなそういうのがあるかって言ったらない、そうですね、でそういうのがある人の方が優秀かとか仕事ができるかとかそういうわけではないし、で今僕がずっと考えてたのは、仕事で求められることは必ずしも一言にグワーッと全力投球するで壁を乗り越えるって話ではないのに、 ES ではそういうものが良き人される風潮はこれはどう捉えたらいいんだろうなって今僕は考えてました。まあ
時間しかなかったじゃないですか。もう就活っていうのがさ10分とかでさ、この人間性を伝えなきゃいけないから10分っていう意味で言うとワンエピソードしかないわけじゃん。だからそうなっちゃう構造的に。まあまあそうですね。ちょっとでも今話分かってる感じだと、そのなんか LP 作ったとか、資格取ったとか、中国語の教えるビジネスやってたとか、いう話からいくらでも作れそうですけどね。挫折経験ですか。あ、それ挫折したことを教えてくださいって説問があるんですか。もうあります。あ、てか答えだからもう3年間の中で、もう相対的にこれだっていう、まあ、一番頑張って話せるだろうみたいな。まあ、私入れると、まあ、時間を使ったものっていうのは、いろんな人事の人から聞いて、多分挫折したものは正直何でもよくて、うん、どう乗り越えたかの、その乗り越え方の考え方とか、具体的に実行した実行力あるのかとかが見られてる気がするから、若干エピソード弱くても全然いい気がします。まあそうだね、体現性があるかないか。要は入社した時にどういう行動するかを想像したいわけです。その時も想像してもらえればいい、想像してもらうと思っていれば、入ったらこういう行動しますよっていう。わかりました。ということで、はい、してたの俺来たかわかんないですけど、一旦あの就活相談の方はこちらで終わらせていただこうと思います。またなんか進捗があったらご連絡いただけると非常にありがたいです。はい、ということで本日は皆さんありがとうございました。ありがとうございました。せーの、じゃあな。このチャンネルはキャリアの選択肢を増やし、踏み出す一歩を応援するというコンセプトで運営しています。就活生が抱えている情報、機会、行動格差を動画を通じて解決していきます。今後も面白くてためになる動画を出していくので、よかったらチャンネル登録お願いします。また動画に出てくれる就活生や一緒に働く仲間も大募集しています。気軽にご応募ください。ありがとうございました。